レクサスインターナショナル NX チーフエンジニア加藤武明です。1989年の創業以来、常にイノベーションの精神を貫き、お客様に新たな技術や価値をご提供してまいりました。この3月にはレクサスは今後のブランド変革に向けた取り組みについて発表。カーボンニュートラルや持続可能な開発目標への対応など、社会的使命の高まりに加え、我々の想像を超えるスピードで変化多様化するお客様のライフスタイルや価値観に迅速かつきめ細かくお答えし、お客様のご期待に応えるべく日々車作りに取り組んでいます。そして2025年までに10以上の BEV、PHEV、HEV 等の電動車を含む約20車種の新型車や改良モデルを投入。レクサスらしい車との一体感や五感に訴える走りの実現に向け開発を進めていきます。さて、元号 NX は2014年に登場して以来、都市の中を機敏に駆け抜けるスポーティーな走りと強い個性を放つデザインでお客様のアクティブなライフシーンを彩ってまいりました。市場投入以来、世界95の国と地域でさまざまなお客様から愛され、累計販売約100万台とレクサスブランドの最量販車種の一つとしてグローバルコアモデルに成長。新型 NX はこのような取り組みの中でレクサスブランドの変革に向けた第一歩となるモデルとして、世界中のさまざまなお客様の多様なライフスタイルにお応えすべく、電動化、デザイン、走り、先進技術といった車のキーピラーを全面刷新することで商品力を大幅に強化いたしました。電動化ではグローバルにより広く電動車を普及すべく、グローバルにコアモデルである NX にハイブリッドに加えレクサス初となる PHEV を導入し、電動車普及をより一段加速してまいります。デザインではレクサスが目指す運動性能、個性を放つスタイリング、 SUV の高いユーティリティの実現に向け、車のパッケージを徹底的に検証し、あるべきプロポーションを作り込むことから始めました。走りではあらゆる走行シーンで減速、走打、加速がシームレスにつながる気持ちの良さなど、ドライバーの意図に忠実でリニアな応答を実現するレクサス独自の走りの味、レクサスドライビングシグニチャーを追求しています。その上で新型 NX では駆動力コントロールに着目して車の動かし方を見直し、ステアリングフィールと接地感、力感、安心感のある走りを実現しています。具体的にはステアリングの操作に対して車が素直に曲がる、どんな路面でもトラクションがしっかり伝わるなど、タイヤが路面をしっかり捉えた安心感のある走りを実現しています。世界の厳しい走行環境を再現した下山テストコースで、車もエンジニアも日々繰り返し走行試験を重ね、鍛え上げ、車両性能をより高い次元へ引き上げてまいりました。その走りの実現において、新型 NX は環境への対応と多様化するニーズにお応えするために 2.4 リッターターボ、PHEV、ハイブリッド、2.5NA エンジンなどさまざまなパワートレインを用意しました。新開発の高トルク、高出力、高効率な 2.4 リッター直列ターボエンジンに、シーンに応じて前後の駆動力のトルク配分を最適化し制御、フルタイム AWD を組み合わせることで、レクサスの進化した走りと高い環境性能を両立しています。高効率な 2.5 リッター直4エンジンと大容量リチウムイオンバッテリーを組み合わせた大容量プラグインハイブリッドシステムを搭載。
PHV ならではの長距離 EV 走行に加え、リニアで力強い加速フィールを実現しています。また EV 走行に必要なバッテリー残量がなくなった時にエンジンを始動して発電し、バッテリーを回復するバッテリーチャージモードを設定、利便性を図っています。ハイブリッドでもモーターの性能を向上した大容量ハイブリッドシステムにリチウムイオンバッテリーを組み合わせ、さらにハイブリッド制御システムの駆動力特性を見直しました。これにより滑らかでダイレクト感のある発進加速だけでなく、ブレーキとアクセルの踏み替えが少なく、車間距離や車速を調整できるようになり、ドライバーの操作に対し意図通りで自然なレスポンスを可能としています。その他 2.5 リッター NA エンジンなども含め、どのユニットも高い熱効率のエンジンをもとに燃費性能を高めながら、加減速、操舵、旋回がシームレスにつながり、アクセルオン・オフで挙動をコントロールする楽しさを実現しています。このようにどのパワートレーンをお選びいただいても、レクサスの新しい走りにご満足いただけると信じています。レクサスは創業当初から根幹としてきた人間中心の考え方をもとに車作りを進めています。この考え方を具現化した手綱コンセプトをこの車を皮切りに導入していきます。ドライバーと車の接点であるコックピット空間の在り方を再定義し、車とより深く直感的につながり、意のままに操ることができます。また先進安全機能、先進技術を活用した快適便利機能も充実させています。新開発の電子ロックアンロックシステム e-latch は、日本の襖を開閉する人間の所作に着想、ドライバーが一つの動作で自然に開閉できるようにこだわりました。またブラインドスポットモニターと e-latch を連動させた安心降車アシスト機能は、後方から接近する自転車を含む車両を検知、停車時のドアの操作に起因する事故の予防に大きく寄与します。先進安全技術として LSS は第3世代にアップデートし、認知、判断、操作の各性能を向上させました。これにより出会い頭や対向車両への対応などカバー領域を増加。このほか最新のマルチメディア、リモート駐車システム、デジタルキーなどを搭載します。変革の第1弾モデルとして、車作りに携わる者皆で走っては直すを繰り返し、アジャイルに開発をしてまいりました。ぜひ我々の意気込みを実車に触れて感じていただきたいと思います。ご清聴ありがとうございました。